はい、この間ショート動画の方でギターの初心者セットについての動画をアップしたんですけど、でその時にちょっとこう最近の初心者セットを知らんなと思って、まあ、ちょっと実際に買ってみたんです。それが届いたんでちょっとこれの開封&レビュー動画やっていきたいと思います。ちょっと早速開封しますか。ちょっとハサミ取ってきます。ちなみにこれ Amazon のベストセラー、セルダーのやつだったかな、1万5000円ぐらいのやつ買ったんで、今のこの機材とか環境と比較するとさすがにマイナス評価になっちゃうとは思うんで、初心者セット1万の初心者セットっていうのを考慮して、まあ、そのサウンドとか演奏聴き心地とかは求めてなくて、まあなんていうんですかね、まあ、ギターとしての機能が発揮されてりゃ OK ぐらいの、まあ、それぐらいの感じで見てもらえればなと思います。いやまあだってね、1万台でこのギターを始めれるこのセットっていうだけでかなり、まあ、すごいとは思うんで、まあ、そこに品質求めるのはちょっと違うんかなって思って、あまずこれですね、これがあ、まあ、ストラップとかチューナーとかアクセサリーがセットになったやつですかね。あ、書いてる、本体、シールドケーブル、ピックケース、ソフトケース、ストラップ、チューナー。ちょっと開けますわ。あ、なんかちょっと嬉しい、なんかあの頃に戻った気分というか、なんかこれはこれでちょっとワクワクするな。ストラップ、クリップチューナー、アンプですね。結構ちっちゃいな。これがピックケースとピックも入ってますね。アクセサリーはこんな感じですと。いよいよ本体いきますか。あ、ちゃんと梱包もしっかりしてて、あ、いいんじゃないですか。ここまだちょっと高評価っすね。結構意外とって言ったらあれやけど、ちゃんとこう保護されてて、あ、ちょっと見えないからちょっと待ってや。はい、じゃあちょっと本体いきます。じゃん、あ、いいんじゃないですか。ケース入ってて、あ、ここにシールドついてますね。あ、なるほど。あ、でもしっかりしてるわ。ええやん、ええやん。ケースと、でその中にさらにこうちゃんと底に段ボールついてて、で上にシールド でこれ本体ですね。ドン、セルダーなんか満足度高いですね今のとこ。でこれね、ちゃんとなんて梱包されてるだけで嬉しくなるというか、弦のとこにもちゃんとこのシートが貼ってて、はい、こんな感じっすね、ギターは。ちょっと下でやりますか。ちょっと画角むずいな。見えてる？じゃあちょっとここからサウンドですね、実際にちょっとアンプで鳴らしてみて、まあどうかっていう。まあここはね、さすがにそんなに、まあ品質は求めたらさすがにちょっと酷というか、ちゃんともう音が出て、まあノイズとか、その、そんなのなければもう全然 OK ぐらいの感じでいきましょうよ。いやでも梱包が丁寧やとなんか愛を感じるよね、そのギターに対する。今なんかまだちょっとワクワクがやっぱ止まってないんで、ありがとうって感じですね。アンプ電池式ですね、これ付属されてたんで、これを入れて出すんやと思います。結構小型なんで、まあショートでも言ったんですけど、まあさすがにね、ちょっとアンプがチープっていうのはあると思うんで、このアンプをね、グレードアップさせるだけでかなりサウンドって良くなるんで、最近やとあのヤマハの THR10 かな、なんかあの辺とか結構初心者さんにも人気なんで、予算に余裕ある方はね、そのアンプだけアップグレードするだけでだいぶあの楽しくなるかなって感じは。 OK、 セット完了。 DC インって書いてるからあれでもいけんねや、ケーブルでも。あ、あるわ、これですかね。あと MP3 イン、ここからだ、曲も流せるんかな。つまみはシンプルで、ドライブオンオフで電源ボタン、あとゲイン、トーン、ボリュームですね。まあ多分最低限のつまみって感じですね。これシールドっすね、シールド。でもシールドもね、まあ何かな、まあカナレとか、まあその辺が結構まあ安心安全というか、価格もお手頃なんで、まあ、結構おすすめですね。じゃあちょっとチューニングしますか。クリップチューナーですね。もうちょい、ちょっと待ってや、こんな感じ。あのちゃんとレギュラーチューニングでいきます。あ、全然問題ないですね。
ちゃんとエレキギターっていうか、なんか思ってたのとちゃうな。まあ、ローコードは全然問題ないですね。今の初心者セット、いいっすね。じゃあちょっと気になるアンプいってみますか。あ、ノブもまあ、ガタつきなくって感じですね。じゃあ、クリーンのオール、ちょっとフラットでいきますか。ボリュームがちょっと、聞こえるかな？ちょっとデカめにします。チープな感じはしてますけど、まあ、よく言えばローファイ感。ちょっと画角がね、いけてるか。じゃあちょっと次歪みいきます。ドライブオンにして、ゲインが2時14時ぐらいですね。なるほど。ちょっとマックスにしてみますね。若干物足りなさ感じるかなっていう気はしますけど、まあ、クリーン主体で弾く人は結構満足感は高いんじゃないでしょうか。あ、で一個ちょっと気になるのが、たまにね出ないフレットやっぱあるんですよ、初心者セットって。それちょっとチェックしましょうか。いやでもね、この見てる感じね、多分大丈夫そうなんですよね。もうすごい、この辺出るの結構すごいんですけどね。あ、出る。あ、全部綺麗に出ますね。すごい。いやー、やっぱ進化してますね、初心者セットも。ちょっと感動しますよ。じゃあ、3日前のショート動画のアンサーなんですけど、ギターの初心者セットで大丈夫です。ちょっとアンプグレードアップはやっぱありかもしれないですね。歪み使う人なら特に。はい、じゃあ実際に買って、まあ弾いてみたんですけど、まあ率直な意見、感想としては、ほんと1万円台でこのクオリティが手に入るならお買い得だと思います。まあ気になった点を、まあ挙げるとするなら、このまあアンプのやっぱ歪みと、ちょっと歪まして弾くような人、まあ、ちょっと物足りなさ感じるかなっていうのと、あとシールドが結構ねチープな感じするんで、ここは変えてもいいかもしれないですね。だからクリーンで弾く人とかは全然満足できるんじゃないかなって思います。1本目としては、まあ、多少の個体差とかはあると思うんですけど、まあ、これからギター始める人の参考になれば嬉しいですって感じで終わりたいと思います。ありがとうございました。